いやあ、刹那圭介です。メソンド・ホームズ殺人事件。新しいフリーゲームやっていきたいと思います。なんか、そういう殺人事件なんでね、一応、探偵物みたいな感じ、警部かな？どっちだったかな？わからんけど、探偵物みたいなんですけどね、フリームの画像とか見よったらね、めちゃくちゃ逆襲があってね、めっちゃ面白そうって、めっちゃ突っ込めそうって思ってね、やっていきたいと思います。実況、突っ込み実況だと思いますね、これ多分。自分もボケるけど、突っ込みの方が多いかと思いますね。はい、やっていきます。いきなりなんかすごいシュールですね。あ、もう動かせるん。はい、オープニングとかなし。オープニングイベントとかなし。で、すっげえこいつがマリオに見えるんですけど、こいつすっげえマリオに見えるんですけど、いきなり手抜きですね、このキャラクターは。バンダイですかね、バンダイのおっちゃんかな。ここ、魂て、コンテニューや。なんかすごい読みにくい名前やん。漢字スキルないんじゃ、漢字スキルあってもこれ読めるか知らんけどね。おい、なんの用だね。あ、コンティニューゲームを終わる、まあ、分かるよ、親父を殴るってある。ファイヤーギャー、人殺しー。ゲーム始めて1分ぐらいでゲームオーバーやってる。早すぎるだろう。まあそれは人殺しなんこれ。ギャー人殺しって言うたら時点でまだ死んでないやろお前。ちょっと待って。ちょっと始まったところ、始まりのところ違うぞ。なあ、始まるところ違わない？ちょっと待って。さっきと違うところに始まったんですけど。え、ちょっとさっきの何だったん？え、さっきのなんか旅館みたいな何だったん？あれ？ちょっと待ってくれへん。なあ、え、もう殴ること前提でさっきの選択肢あったんこれ。ゲームオーバーにならんかったらあかんの一旦これ。なんこれ、ツッコミどころすごすぎんかこれ。私の名前はホームズ。探偵業を営んでいる傍ら、祖父から受け継いだアパート、メゾンドホームズの大家も営業兼業している。あー、なんか二重でやいよんやな。多分探偵だけじゃ水入って少ないんでしょうね。依頼が少ないから。どう見たってこれさ、こっちがマリオでこっちがルイージに見えてくるんよ。身長的にもね、顔的にも身長的にもそう見えてくるんですよ。主人公ホームズがなんかルイージやね、マリオじゃないんだね。今日は友人であり医者でもあるワトソン君と家賃の徴収に向かうところだ。だがこんな日にあんな恐ろしい事件が起こるなど誰が予想できてたのか。お決まりのパターンだ。わっはっはっは、愉快愉快。いきなりどうした？愉快愉快。君もかワトソン君。今日はまた随分といい天気だな。さてでは早速家賃を徴収しに行こうか。めっちゃ笑顔ですごいこと言ってるね。おっと、あ、完全にルイージが主人公のパターンだった。ルイージ顔が主人公だった。マリオが脇役。スーパールイージみたいな感じですね。でもこれはね、ルイージとマリオじゃないんですよ。ホームズとワトソンですからね、そのあたりちょっと勘違いしないでね。レッドの電話です。あ、そうなんだ、セーブポイントとかそういうんじゃない。あ、セーブはちゃんとこういうところでできるんやな。年齢40、年齢42。あ、ワトソンの方が2つ年上なんじゃ。これって本当のホームズとワトソンもそんだったかな。になんか2つで2つ違いとかそういうんだったかな。大家と医者やって、了解。探偵じゃないやな、探偵とは書いてくれんのやな。大家扱いやな、あくまで大家だねやな。メインはブラウン管のテレビです。やはりかなり昔のもののようです。映るのかな。あ、タンス見とこう。なんかタンスの中ありそうやもんこれ。あんまり高そうな服は入っていません。収入ないんや。よっしゃ、徴収いきますよ。まず一つ目の部屋。いきなりかよ。これさ、後半にとっておくもんじゃない。一つ一つ調べていって最後の部屋がこんなんだな、わかるけどさ、いきなりかよ。早すぎるだろ、めっちゃ暗いし。なんもない部屋やし、なんこれ、やっべえ、いきなり来たよ。あ、誰かが床に倒れている。おう、あれはこの部屋に住んでいる田中くんじゃないか。近くに行ってみてみよう。田中くん。おい、起きなさい、田中くん。起きなきゃ、添い寝するぞ。添い寝するぞ。シュールすぎるだろ、これ。おや、
田中さんは息をしていないようだ。息もしないで眠るとは彼も器用だな。そういうのないよ。そういうのないから。そんなやつおるか。ひょっとしたら死んでしまってるのかも。なんだって、おとすっくん。脈を測ってみよう。なんということだ。彼はもうすでに死んでいる。脈なかったんじゃ。若者の孤独死かな。都会は騒がしいようで、実は寂しいからな。ワトソン君、君は確か医者だったね。なんとかして彼を生き返らせられないかな。それ医者の息超えとるわ。それは医者でもできんことやけんな。よし、やってみよう。一応やる。ダメだった。早い早い早い。何やったお前。何をやった上でダメだったって言うたんこの人。間髪入れずにダメと言われてはやっぱりダメなのだろうな。何もやってないんだ。結局何もやってないんだ。見ただけでダメって判断したんだ。これ。もしかしたら誰かに殺されたのかもしれない。ホームズ君、これは事件の匂いがするよ。なんと、このアパート始まって以来の大事件だな。ホームズ君、急いで警察に連絡しなくては。いやいや、そんなことをしたらこの部屋がいわくつきの訳あり物件になってしまう。これ以上家賃を下げるなんてとんでもない。そういう事情かいな。警察に通報しろ、そういうところ。いわくつき物件になるか知らんのやけん。そんな恐れて通報せんとか。通報せんとか、もう探偵のさ、探偵のバッグにはまってないぞ、この人。死体の処理は後で何とかするとして、我々だけで犯人を探し出すのだ。そして犯人から口止め料として定期的にお金をもらうんだ。金なんじゃ。もう世の中は金なんやな。お前らは、お前らっつうかホームズはな。下水ぞホームズ君。とにかく捜査を始めよう。黙認してるよ。ワトソン君を黙認してる。田中って書いてる。ダイイングメッセージで自分の名前書いてる。こいつ見たところ刺し傷や首を絞められた跡はないようだ。自殺や他殺とは思えん感じか。あ、床に何か文字が書いてある。田中、田中、あ、え、あ、この点々はガじゃないやな。田中、自分の名前を書いてどういうつもりだろう。もしかしたら犯人はもう一人の田中の仕業とか。だがそこには大きな問題があるのだ。あ、これを、この近所の住民はみんな田中という名字なのだよ。マジかよ。田中住宅なんこれ。 C5 住宅じゃ、田中住宅でこんな。なんということだ。本当なんということだよ。違う意味でなんということだよこれ。もう俺さ、バイキングになってなんて日だって言うからさ、なんということだよ本当。田中と書かれた跡があります。それだけ。この部屋なんもないやん。こんなんじゃさ、もう証拠どころじゃないもんこんな。証言とかないかな。証言とか。 BGM にもう不穏な空気ないもんこれ。おかしいよね。おかしいよね。ちょっとさ、出たり入ったりしてちょっと見てみたよ。おかしいわ。これはちょっと見間違いやと思ったけどね。おかしいよね。なんでそんなさ、正月気分でいるの君。もちくん、もちくんって呼ばせてもらうよ。なんて名前か知らんけど、もち、田中さんだったら田中もちくんにしとくわ。もちもち。あ、おもちなんや。結局本当におもちなんやな。大家さん、大家さん、おはようございます。こんな子にしたろ、こんな子に。やあ、おもちくん、今月分の家賃なのだが。おお、はい、どうぞ。今月分のおもちです。おもちで渡された。これ、いくらなんや。金にしたらいくらなんや、これは。ホームズが家賃としておもちを徴収しました。いいんか。それでいいんか。お金じゃないんで、いいん。おお、今月のも美味しそうだ。毎月これなんじゃ。いいんじゃ、それで。それで黙認してくれたんじゃ。ホームズくん、家賃かお持ちでいいのかい。うむ、お持ちが家賃って何か問題でもあるのかね。お前金かに言おったじゃないか、さっき。
家賃がお持ちで、お持ちが家賃で。うん、問題ないね。ちょっと騙されとる。お前なんか騙されとるぞ、お前。しかし、美味しそうだ、ジュルリ。どれ、今ここで一つ食べてみよう。犯人探すんちゃうんかな。うぐ、まぐまぐまぐ。ぬおなんということだ。なんということだ。ホームズ君の体がお餅になってしまった。えげつない餅作ってんね君。チミそんなところでもうそんなことするんだったらさ、ここに住まさせてあげてないよみたいな感覚ですよ。すごいな君、別の利用の仕方があるでしょこれ。もちもちって言うた今。お餅の呪いに苦しむかい。苦しめてきてる。でもこの部屋でたらまた戻しますんで安心してください。なんかこの客だ、独特すぎて変な声にしようと思うんやけどさ、いちいち忘れるよね、どんな声だったか。ふむ、しばらくお待ちになって、お餅の気持ちを知ってみるのも悪くないかもしれん。いいのか。こう見たらめっちゃ面白いな、これ。シュールすぎるだろ、お餅になったって。お餅マリオか、これ。こんなんさ、本家の方でも、あ、溶けた、本当に溶けた。よかった、よかった。酒飲みになってる。しかも見た目が未成年っぽい感じ。若者よ。酒はダメだぞ。ゴミゴミ。あ、おじさんだったわ。よかった。よくねえよ。こんだけ呼んだらおじさんでもダメだわ、こんな。相当酔っ払ってるようですやって。あかんやつですね。目は落ちくぼみ。充血して赤くなっています。いくらほど飲んだらこうなるんや。ゴミゴミ。へっ。こうして先にでもすがっていなければ自分を保っていられないんだ。誰だってそうだ。人っていうのは何かするものをするものすがるものがなければ生きていられないんだ。何にもなくなっちまったら俺はどうせこんなだよ。こんなので何が悪い、こんなので何が悪いんだ。これはこれとても話ができる状態ではないな。あかんでないか。絶対これ家賃払ってもらえるパターンのやつじゃないか。こんなやつこんなところに住んでいいんかだ。住まっとっていいんかだ。エルヘンチェック、こだまチック、お子ちゃまお子ちゃま雰囲気。もうこの1階だけですっごい個性的なのばっか揃っとんな。でかいしね。あーなんか下にまで地下にまで絵が描かれ、何がはい家なんかわからん。はいにしとこう。なんということだ。私たちは絵の中に閉じ込められてしまった。急展開するだろこれ。なんだお前、真のラスボスお前ちゃうんかこれ。最終的に敵になるんちゃうから。もう敵みたいなもんやけどな、絵に隠された時点で。ああ、もしも最初からやり残すことができれば。クソ、こいつラスボス的な力持ってやがるな。何こいつ。クソ野郎、家を住んだった。はい、というわけでこちょっとさ早いけどね、この辺で終わりとさせていただきます。何かやべえわこれ。やべえ、どんどん突っ込みすぎてさ喉が痛なりそうです。というわけで今回はこの辺で仕上げ。